はい、皆さんこんにちは、ワンダリングルビッシュです。では今回は信長の野望じゃないですね、提督の決断法バーブキットをプレイしていきたいと思います。で、前回ですね、アフリカ方面、アフリカ解放戦ということで、ドイツの側面支援も兼ねてマダガスカルを取りましたというところまでお届けしたと思います。最後ちょっとね、空母の改装のところで、こたついてしまったんですけど、空母の改装、軍艦とかの改装はね、こちらの未配備艦のところからできることが分かりましたというところですね。改装あります。ちょっと今お金がもうない状態なのでターンは進めちゃいましょう。で、この後はですね、希望砲を攻略していきたいと思いますので、さらにね、アフリカ方面に艦隊を送り込んでいきましょう。で、ちなみにアメリカの西海岸には戦略爆撃機飛ばして、空爆かけていますというところになりますね。ハワイに爆撃機を配備しました。あとは今回のターンでは軽巡が2隻、駆逐艦が2隻に潜水艦が4隻上がってますね。で、新技術開発終了としてはアングルドデッキが完成してますか。空母に関して言うとですね、今までは、赤城に代表されるような100機、90から100機前後、航空機を搭載できる大型の正規空母をメインに使用してたんですけども、さすがに装甲がね、薄すぎて、アメリカ軍、特にアメリカ軍になるんですけど、航空機のね、戦力が上がってきている中だと、ちょっと今の大型正規空母の装甲だと太刀打ちができなくなってきているので、今後はですね、少し装甲を厚めにした空母を用意していきたいと思っています。で、そうなるとですね、当然艦載機の数を減らさざるを得なくなるんですけど、そうなると、攻撃効率、飛行機による攻撃効率が落ちてしまうんですが、このアングルドデッキがあれば多少なりともね、その部分を軽減できるかなと思いますので、これは助かりますね。では次の目標になっているのが、作戦目標としてはマダガスカルになるんですけど、マダガスカルはすでに取ってますんで、一旦大本営の作戦会議でマダガスカル攻略の報告をした後に次の希望砲を攻めた方が臨時予算がつくんで、まずはね、ターンを送っていくところをやっていきましょうか。で、最初にね、いつもの諜報活動等を入れておきましょう。西海岸で、あと物資の援助はいつもの石油の押し売りで、技術開発はちょっと今回は薄めに入れましょう。で、兵器開発のところでは夜間の航空機を開発していきます。で、これでまたちょっとね、お金がないんで、できればね、海藻を入れておきたかったんですけど、海藻がちょっと入れられないですかね。で、アメリカの西海岸の方の戦力ちょっとね、今見えていませんけど、かなり増強されてきているかなという印象があるので、艦隊をですね、特に潜水艦隊ですね、これをハワイに配備して、ハワイを攻略した時と同じような形で、ちょっとね、対応策を考えていきましょう。潜水艦隊を複数送り込んで、その潜水艦隊でもって敵のアメリカ軍の艦隊を叩くっていうね、作戦になるんですが、特にアメリカ軍はね、めちゃくちゃ飛行機が強くなってます、正直言って。なので、空母と基地航空隊両方をね、同時に相手にするっていうのはね、もう事実上不可能なんで、まずは敵の水上部隊を叩くっていうね、目的で潜水艦をガリガリ置いていきます。ちなみに今第一艦隊どこまで戻ってる？第一艦隊完全に戻ってきてます
ね。で、第2艦隊はマダガスカル、第3艦隊もマダガスカルですね。で、第4艦隊もマダガスカルにいて、第5艦隊は今これはハワイに向けて移動中ですね。で、第6、これはマダガスカルに向けて移動中。第7艦隊もマダガスカルに向けて移動中ですね。第8、第9あたりは今作ったばかりの艦隊で、第10、第12はハワイに入っている潜水艦隊ですね。第16艦隊も同じく潜水艦隊になります。ではちょっと今回のターンはお金を少し残したまま進めたいんですが、輸送船何機作れる？何層か、3個か。ちょっとこれは作っときましょう。で、お金が取れるところとなるとどうだ、油はいらないんで、この際ね、インド洋はもうマックスだよね。マックス15隻配備済みになってますね。となると、あとはマラッカ、マラッカ海峡お金取れるな。ジャワ、どうしようかな。セレベスも結構取れますね。マレーとかレイテ、南シナはね、鉄も取れるし結構美味しいところなんですよね。じゃあマレーにちょっと追加しておきますか。さあ、これでじゃあターンを送っていきましょう。おっと、敵直撃機の迎撃で、戦略爆撃機が全滅か。ここはちょっとまたね、爆撃機生産していきましょうか。で、大本営の作戦会議ですが、マダガスカル沖攻略は完了していますというところになりますね。で、臨時予算が13,000。よし、この臨時予算結構大きいんですよね。さあ、では次は希望砲。まだまだアフリカ戦を続けていきましょう。で、アフリカを取った後、希望砲を取った後は希望砲に航空基地を作ることに、ちょっと方針を変えます。なので、希望砲から敵を迎え撃つ艦隊を順次配備していくって形ですかね。で、あとはですね、今回のターンは情報活動でもう一回ね、ちょっと希望砲に入れておきましょう。さっき希望砲でスパイが全員やられちゃいましたんでね。で、物資の援助は石油の押し売りをしておいて、技術開発は同じく、ちょっとね、今回500入ってきてるんですけど、やりたいことはいっぱいあるんで薄めにします。で、兵器開発は新たにできるのなんかある？小型ディーゼル危険になっちゃいましたね。機関ぐらい作っときますか。爆撃機ですね。戦略爆撃機を、そうだな、15ほど作りますか。で、輸送船も今回8艘ぐらい作っちゃいましょう。で、航空機はまだまだ余りがあるんで、それをちょっとね、引き続き使っていくとして、今回は防空艦を何隻かと正規空母何隻かを作っておきましょう。まず正規空母だな。今後の正規空母の帝国海軍の標準採用はこの大砲型にしていきます。まあ61か61乗せられて艦載機がですね、で装甲化されてるってところで、この大砲型を標準のものにしていきましょう。で、あと防空艦をね、作っておきましょうね。もう本当に敵の航空機が
脅威としか言いようがないんでね。じゃ、いわきにしますか。いわきの防空艦。防空艦もできれば2隻ぐらいは行っておきたいな。じゃあ、あとは菊池かな。これも作っちゃいましょうか。よし、これでいいですね。で、まだまだ鉄に余裕があるんで、そうなると経営順を2隻ほどは作っておきたいかな。あとはね、今後のアメリカ西海岸進出攻撃を考えて、潜水艦ですね、これを大量に作っておきましょう。潜水艦による敵艦隊戦力の奇襲攻撃およびそれに伴う減衰ですね、これをちょっとね、何としても成し得ない限り、西海岸に攻撃をかけるのはちょっと不可能なんですよね。実はあのロケハンで2回3回とトライしてみたんですけど、あのアメリカ西海岸に今アフリカを戦っている主力の空母部隊を出してみたんですけど、かなり厳しい戦いでしたね。やっぱり敵もね、西海岸に空母配備してる上に基地に500から600ぐらいの戦力を配備してましたね。飛行機の数が5、600あるとちょっとね、艦隊が持たないなっていう感じでした。では早速ね、ハワイに爆撃機を配備しておきましょう。作ったばかりの爆撃機を配備して、で、戦略爆撃機は、おっと、今ハワイ西海岸は もしかしてスパイがやられちゃった。いや、やられてはないで。じゃ、次のターンまで待ちますか。で、これでお金にはちょっと余裕を残した状態で次のターン迎えられるな。T 型、まあ、つまりこのゲーム、僕の中ではヤマト極み計画と呼んでますけど、これ開発期間残り1周で、次のターンになるとお金5000と、あとは鉄8200で作れるようになるんで、ちょっとここは余裕を持たせた状態で次のターンに進めちゃいましょう。でだ、マダガスカルには艦隊としては全部入ったでいい？アラビア海にまだ艦隊が残ってるね。なので、ちょっとアラビア海のこの、空母が届くのを待ちましょう。なので、一旦送ります。よし、これで、ヤマト極みが作れるようになりますね。で、空母としては、63機搭載できるものですね。で、あとは防空艦、これが完成しているね。で、双発ジェット機体が開発可能、開発できましたですね。で、単発ジェットが開発可能になったっていう感じかな。よしよし、だいぶこっちも追いついてきたね。そしたら今回スパイはいいかな。で、物資の援助はいつもの石油の押し売りをして、代わりに技術支援を引き出しましょう。
で、兵器開発は忘れずに入れておきますね。単発のジェット機体はすぐにでも欲しいけど、これで金が全くなくなったな。またいや、今回しまったな。ヤマト極み計画として防空艦、T 型戦艦作りたかったんですけど、ちょっとそれができなかったな。しょうがない。で、敵は第13艦隊が入ってるな。希望砲にイギリスの第13艦隊が入ってますね。となると艦隊の再編は必要になるな。まず第7艦隊と第4艦隊を併合しましょう。いや、違うな。第3艦隊の方に空母がなくなってるんで、第7艦隊から空母を補充しましょうね。これでいいかな。で、ここを決定一旦しちゃいます。で、第4艦隊、ここに、そうだな、提督乗せられる。正規空母新竜に提督乗せる？誰かいる？提督。栗田さん乗せるか。ちょっとね、航空レベル C ですけど、まあ、いないよりはマシっていうね、ちょっと言い方は失礼ですけど。でだ、敵は艦隊戦力も出てきてるんで、潜水艦を割り振っていきましょう。まあ、やっぱりね、敵の水上部隊、特に硬い潜水艦とか、戦艦とかに関してはね、どうしても潜水艦による水雷攻撃の方が有効な場合が多いんで。さあ、じゃあこれで一応第2、第3、第4艦隊が出撃できる形になりましたんで、希望砲に向けて今のね、主力艦隊って言っていいでしょう。第1艦隊今ね、再編中なんで、この第2、第3、第4が主力の艦隊になってますからね。この主力艦隊を希望砲に送りましょう。で、希望砲を確保した後は、アメリカ西海岸の攻略の方にまた時間を割いていきますんで、まずはここをやっていきましょう。あと、そうだな、今更だけど、物資援助は、こっちに変えよう。鉄に変えてあげよう。いやー、でもアルミもないんだよな、ドイツ軍は。アルミも入れる？ていうか、アルミにする？今回アルミにしよう。これでね、石油送られても困るけど。さあ、では希望砲の占領作戦、解放作戦、始めていきましょう。まあ、この後希望砲はね、基地、航空基地を3つ作って耐える、守る、場所に変わっていくんで、できるだけ味方の艦隊の損傷はね、少なくしたいですよね。そしたら早速なんですが、時間の進みを一番遅くしてしまって指示だけ出しましょう。もう敵の航空基地に対して先制攻撃ですね。もう見えてますからね、なんといっても。よし、これで一通り指示は全部出せたかな。
うん、駆逐艦がやられた。空母が大破したんだと痛いな、これは。なんかちょっと動きがいまいちだな、全体的に。先に敵の基地を叩きたいんだけど。どうなってる？ちょっと空母がうまく機能してないかな。ここに敵の空母がいるんだな。さて、味方の損害はこれ以上増やしたくないけど、敵の空母がいる以上空母は叩いておきたいね。あとは敵の基地もまだ叩けてないからな。まずいな、敵の空母ががっつり残ってるな。
敵の空母は沈めたいけど、まあ、潜水艦はねいいです、いいですよって言い方はねちょっとあれだけど、そしたら一通り指示は出し切っているので一旦回線のスピードを上げましょう。よし、空母は完全に沈黙させたね。あと足の速い駆逐艦とかかな。さすがに駆逐艦にはね逃げられる、逃げられるな、空母に一隻逃げられるな。これはお撃沈したね。よしよし、あとはじゃあ敵基地を叩けば終わりか。どうだ、味方はどれくらいの損害が出てるかですね。潜水艦に何隻かダメージが出てるかなって感じはしますけど、じゃあ結果見ましょう。味方は駆逐艦が1隻、潜水艦が3隻ですね。で敵の方は空母が 1,2,3,4 隻ですね。正規空母4隻、以下駆逐艦を全滅させていますね。よしよし、まあまずまずかな。ちょっとね前半空母に指示がうまく出せてなかったのか、ちょっとうまく選択できてなかったのかっていうところがちょっともったいなかったかなっていうところですね。あれがなければもうちょっと潜水艦あるいは駆逐艦、その他ね虹ヤマトとかも大破してますけど、この辺りがダメージ少なくて済んだかなっていう感じはしますけど、まあしょうがないですね。よし、これでまた潜水艦も補充できるし、さっき沈んだ駆逐艦も補充できるんで、まあまあよしとしましょう。はい、というわけでね、今回は希望砲攻略しました。いかがでしたでしょうか。次回はこの続きですね、技術開発とかお金どこに割り振るかっていうところからね始めていきたいと思いますんで、ぜひぜひ次回も皆さんの応援よろしくお願いいたします。というわけで、今回はここまでにしたいと思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですねツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。